では次の質問いきます。アイヌは熊のことを神と読ませる場合があります、うん、私は住んでおります淡路島、これは先生淡路島の神よって読むんでしょうかね、神代でしょうかね、どっちかな、神よかもしれないな、あ、神と呼ばず、あ、ちゃんと読めばありました、熊城と読むそうです。ほうほう、はい、神を熊と読むか、はい、なるほど、神と呼ばず、うん、熊城と呼んでます。そこで熊野はもともと熊野と呼んでいたのでしょうか。そういうことか、うん、なるほど。そしてこれは神の、ああ神の神の野原だったの、うん、だったのでしょうかと。熊野のだから神の野で、いわゆる熊を神と、熊野という字は神だったら神の野原、あ、うん、だから神のっていう字を読んだとしたら、それはまさしく神の野原っていう意味だろうな、まあ、高千穂と同じような意味だろう。なるほどですね。で神の野って書いたら、まあ、神の、まあ、これ、これもしの野原ってよく言うじゃないですか、ね、これは野だと原と書いたらカンパラなんですよ。神の原だ、カンパラ、カンパラだからカバラのことなんだよね、はい、うん、で桑の原と書いても桑原、桑原ってカバラのことだけど、ただまあ言えることは淡路島、淡路島っていうのは少なくっても日本で国生みでいう、まあ、ヒルコを抜きにすれば最初の子だ、最初の子なんですね、淡路島。だから淡路島だけでほとんどの神社の元は全部入ってるんですよ、ここ、ここすごい、うん、だからここだけ独立しようって動きあるの。いや、あのちょっと過激な人たちは、まあ、淡路島だけで独立しましょうって全部あるからっていろんな意味で淡路島に行くとそれはね珍しいのいっぱいありますよ、地名も含めてね、うん、だからちょっと最近もそうだけど、うん、ヘブライのね遺跡が出た、うんうん、あの遺物が出てきたんですよ、うん、まだ学術的にはまだ調査されていませんけどね、はい、六芒星の方指輪とか、まあまあ有名な、ホテルなんですけど、そこの敷地内から出てきましたね、うん、一応見る限りはヘブライ文字が石に刻んでありますしね、そうですか、うん、まあ、これからじゃないですか、いろんなことが、だから、うん、淡路島っていう自身がね、何なんでしょうね、不思議な島だと思いますよ。そうですか、うん、だから何があっても驚きません、淡路島に関する限りは。だってある意味さ、地図で